スノーマン渡辺翔太、大晦日聖配信ライブ前にゲリラインライわずか10分で終了も反響続々。スノーマンの渡辺翔太が31日、自身のインスタグラムにて生配信を実施。ゲリラで始め、ファンから反響が寄せられている。渡辺翔太、大晦日聖配信ライブ直前にゲリラインライこの日は、スノーマンスペシャルライブ、みんなと楽しむ大晦日。と題し、スノーマンの UTBE チャンネルにて生配信を実施。20時30分からライブコーナーが始まるにもかかわらず、19時20分頃から渡辺はソロでインライを開始、時間がちょっとできたから、大晦日だし、インライやっちゃおうかなって、ゲリラで始めてみました、と伝え、ライブ用のメイクにタンクトップ姿で登場した。ファンのコメントを読みながら、ゆったりと進んだものの、開始から10分が経過した頃、呼ばれたみたい、と周囲を見渡し、マジで10分ぐらいしかやっていない。配信ライブに向けて確認事があるみたい。短かったね、と話し、終了した。